はい、メタボ47のコーナーでございます。今日はね、1分間のプランクをちょっとね、動画の方でお見せしていこうかと思います。まあ、通常は私は今2分をね、毎日やって、もう3週間になるんですけども、その他に、やっぱり2分間プランクをね、毎日1回だけやればいいってもんじゃなくて、1分間プランクも1日のうちに、まあ、3回なり5回なりをこう散りばめているんですよね。で、クライマックスとして、2分間のプランクを自分に対するミッションとして課してるわけなんですけども、やっぱりね、そんな急にね、お腹がぐっとへっこんだりしないです。ただプランク2分間やった後は割とお腹の中のね緊張がぐっとなってね、お腹がへこんだ状態で上に持ち上がったような気はしますね。うん、まあピリピリしてるところがあるんで、うん、まあ通販でね、こうやってブルブルするのを買った時もありましたけども、あれよりはだいぶ良かったかなと思います。さあ、楽してね、痩せようなんてそんなね甘い話はないです。むしろ楽をすると太ります。まあですんで、そのツケをね払うためにも、まあ、苦しさっていうんですかね。まあ、その、まあ、苦しみとか努力と引き換えに、うん、自分の目標を達成するというふうに考えていくのが、やっぱり、オーソドックスなのかなと思います。で、上級者になったらね、楽しながら痩せる方法も多分使えていけると思いますけども、まあ、ダイエット初心者ですから、苦労しながらね、地道に積み重ねていくしかないのかなっていうところでございます。では本日もありがとうございました。1分間プランク。今日はちょっと足の方が切れてますけど、ちゃんとやってますからね。1分間プランク動画でお見せしました。失礼します。